こんにちは。今日は鉢植えの強風対策についてのお話を、声がとても渋い私、青山流星がお伝えいたします。これは、もみじに限ったことではありませんが、屋外で植木の鉢植えを育てていると、強風で植木鉢が倒れるという、困ったことが起こります。特に季節の変わる4月頃の春の強風と、9月から10月頃の台風の季節には、強風が吹きやすいです。強風が吹いて植木鉢が倒れると、葉っぱが傷んだり、枝が折れたりすることもあるので、植物にとっても、あまり好ましいことではありません。また、その都度、倒れている植木を目にしたり、立て直したりしていると、それだけでもストレスを感じることもあると思います。今日は、そんな植物にとっても、育てる人間にとっても、ストレスを軽減できるであろう対策をお伝えしたいと思います。あくまでも、私の浅い経験から考えたやり方なので、もし他に良い対策などがあれば、コメント欄で教えていただければ嬉しいです。1、室内に取り込む。もし、室内に取り込むスペースがあって、事前に室内に置いておくことができれば、これが一番安全です。事前に室内に移動させたり、風が収まったら、また外に移動するという手間がかかるのが難点ですが、特にマンションのベランダなどで栽培している場合は、この方法が一番だと思います。ベランダから植木鉢が落下したら、えらいことになります。2、寸胴型の鉢に植える。植木鉢の形を変えるだけでも、風による転倒をある程度防ぐことができます。植木本体と鉢との大きさのバランスによっても違いますが、転倒しやすい鉢は、細長い形だったり、鉢底に行くほど細くなっているおしゃれな鉢などです。もし、そのような鉢を使われているようでしたら、寸胴型の鉢をおすすめします。プラスチックのスリット鉢や、菊鉢といって、菊を育てるためにできた鉢がおすすめです。これらの鉢は、寸胴型なので、転倒しづらく、通気性や、水はけが良い作りになっています。また、数百円で購入することもでき、比較的安価です。ちなみに、もみじの場合、植木本体より少し鉢が大きめでも、それらの鉢を使えば、根腐れしたりすることはあまりないと思います。3、剪定をして樹高を低くする。もみじの場合、葉が多い分、風の抵抗を受けやすく、さらに雨も降って葉っぱが濡れると、地上部が重くなり、余計転倒しやすくなります。剪定をして、少し樹高を低くすることで、バランスが安定して、倒れにくくなります。ちなみに、もみじの剪定は、落葉してからすぐぐらいの12月から1月頃がベストですが、樹液が活発に動く2月から4月以外なら、大丈夫だと思います。4、あえて倒しておく。剪定を取って、あらかじめ倒しておくと、風の抵抗も少なくできるので、木自体の負担も少なくて済みます。ただ、風が落ち着いて、元に戻すときは、葉っぱについた土などは、軽く洗い流した方が良いです。5、植木鉢同士を密集させておく。あらかじめ、植木鉢同士をまとめて密着させておくことで、風の抵抗を受けても倒れづらくなります。できれば、壁際に置くことで、背もたれ効果も期待できます。鉢の数が多ければ多いほど、密着効果は高いです。6、幹を紐で固定する。私が一番、おすすめしたいのは、この方法です。できれば、植木の半分から上の部分の幹や枝のどこかと、他に固定できる場所を、紐でつないで固定します。ポイントは、枝や幹をギチギチに固く固定しないで、少し遊びを取っておくことです。風が吹いて、多少幹が揺れるくらいが、葉っぱの負担も少なくて済むからです。その他に、密集させた植木鉢同士を軽く紐でまとめておくのも良いと思います。紐はどんなものでも可能ですが、シュロ縄がおすすめです。そこそこ強度もあり、劣化してちぎれても、土に還る自然素材なので安心です。
麻紐でも可能ですが、水で濡れると切れやすくなるので、注意が必要です。と言いながら、自分で使っちゃったりもしていますが、今一つです。ビニール紐は、紫外線の影響ですぐ劣化しますし、ボロボロになると、細かくなったビニールのゴミが散乱するので、やめた方が良いです。7. 半分地植え状態にする。もし、植木鉢を置く場所が土の上であれば、植木鉢の下から根が出て、自然に土の中に潜っていくことが多いです。そうなると、半分地植えのような状態になり、多少の強風では倒れなくなります。その場合は、落葉した後に鉢から出た根を切っておかないと、どんどん根っこが広がって、鉢を土から剥がすことが難しくなりますので、注意が必要です。春以降に、鉢を抜け出した土の中に伸びた根っこで固定するやり方なので、秋の台風シーズンには使えます。以上、植木鉢の強風対策7選でした。強風に対する完璧な対策というものはありませんが、少しでもお役に立てれば幸いです。また、次回の動画でお会いしましょう。ご視聴いただき、ありがとうございました。